ゴムです。先じゃなくブレが釣れる方法を少し早く仕掛けが馴染むように。トーキ、お、やったやったやった。おはようございます。ちょっと前回はギブアップしてしまったため、またリベンジに来ました。ということで下田沖根の沖横根に来ました。ちょっとね、今日はね曇ってるのですごく涼しいですね。風が吹いてるし、でもね、なんかちょっと三小本のあたり雨降ってそうです。ちょっとあの雨来るんじゃないかなと思うんですけど、この前のところ結構潮いい感じなので、ちょっとここでやってみようかなって思います。天気を見ると左にいい潮が流れてるので、今日はね22列 M00 これでやりたいと思います。この前は暑くてギブアップしてしまいましたが、でもこの間とは打って変わって今日はちょっと曇ってるのですごく過ごしやすいです。いやー、いい感じです。なんかワクワクしますね。風が強くなってきた。大体風がこうやって強くなると雨来るんで、そろそろ来るんじゃないかなと思うんですけど、あっちの沖もみんな降ってますね。三小本の方もさあ釣り始めたいと思います。いい感じに流れてますね。どこのあたり狙おうかな。よいしょ、この辺からめちゃんこ早い。あ、ちょっと雨来た。もうすでに。めちゃくちゃ潮早い。すごい際に沿って流れてく。どこまで流れるかな。ちょっとこの辺でやめとこ。よいしょ。何か、あ、イサキ、よいしょ、お、イサキ、イサキ釣れました。雨降ってきましたね。うわ、すごっ、すごい、超土砂降り、めっちゃ降ってる。お、来た、イサキかな。ちょっと土砂降りだけど魚は釣れます。よいしょ。めちゃくちゃ土砂降り。笑っちゃうぐらい降ってる。すごい、じゃゲリラ豪雨です。やばい、わ、激しい雨、めちゃくちゃ激しい。すごーい。おお、あ、来た来た来た。すぐ来る、すぐ来る。やばい。イサキ祭りですよ今日は。引きが強い。これなんだろう。あ、グレだグレだ。よいしょ。土砂降りでも。あ、出た。グレは。お長は元気です。
こんな土砂降りなんだけど、海はめちゃくちゃいい感じです。あっ、ちっちゃいけどグレ、小さいけどグレわ、なんかちょっと緩くなってきた潮が。あ、ちょっと沖に投げた方がいいかも。手前が緩んできた。やっぱりちょっと沖の方が、手前は緩いけど流れます。よいしょ、あ、釣れる、よいしょ、先です。めちゃくちゃ遠くでかかりましたね、イサキ。ちょっとだけ仕掛け変えてみようかな。チンタの4にしてみようかな。グレですね。よいしょ、雨が止んできましたよ。太陽出てきそう。最初は手前の方から沖に流れる潮に乗せて先を釣ってたんですけども、だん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 手前は緩くなってきたので、ちょっと沖の方が潮走ってたので、ちょっと遠投して沖の方がで流して、またイサキかかってくる感じだったんですけど、で、まあ、イサキばっかりだったので、ちょっとね、ガン玉を少し重くして、そしたらまたグレが釣り始めたっていう感じでやってました。いやね、すごかったですよ、ほんと土砂降りが。あ、こんな感じ、びっしょりです。じゃ、この後もうちょっと楽しみたいと思います。よいしょ、ラッキー。今のでイサキですよね。どうしようかな、ちょっともうちょっとこれでやって、ずっとイサキが続くようだったらまたちょっと変えてみたいと思います。よし、来た。お、これはグレじゃないのかな。あ、でも浮いてきた、イサキか。あ、でもどうなの、グレっぽい、グレだ。やっぱり小さいから沖で浮いちゃいました。よいしょ、少しだけサイズアップしましたね長、すごい真っ白。もっと沖の方が流れそう。さっきは BBX の 1.5 500の550でやってたんですけど、ちょっとね、エイシス1号でやってみたいと思います。浮きは22列 M00、 これにちょっと鉛を貼ってみます。少し早く仕掛けが馴染むようにやってみようかなと思います。さっきの 1.5 でね、 5m50 で使ってたので結構ね、重みはあったんですけど、1号53めちゃくちゃ軽いです。
ちょっとこれでやってみたいと思います。あ、馴染むのやっぱりめっちゃ早い。即な馴染む。ちょっと張りすぎたかな。だいぶ塩が緩くなってきましたね。もうちょっと遠投した方がいいかもしれない。あ、当たったよね。今当たったけど離したかな。来た来た来た。あ、びっくりした。よし、どれかな。違うな、イサキだ。よいしょ、いい当たりだった。イサキです。どうしよう、攻略法考えてます。イサキじゃなくグレが釣れる方法を。今は流す場所をちょっとずつ変えてやってみてます。お、来た来た。イサキだな。もうちょっと手前じゃなくて向こうで投げようかな。イサキですね。やっぱりイサキだ。イサキばっかりですね。いろんなところを投げたり探ったりしててもグレが来ませんね。ジンタン4つけてたガン玉をジンタン3、もう一ランク重くして回やってみます。小さな小さなね、重さでどのぐらい変わるのかちょっとやってみたいと思います。だいぶお気に入って、今ようやく馴染みましたね。浮きが入ってった。いい流れには乗ってくれてるんですけど、渡ってきませんね。コマセと同調できてないかな。沖の方で馴染んだから、じゃあ引いてあげてみます。ちょっと板なまりをもうちょっとつけようかな。ここに板なまり貼るときは海水を拭き取ってあげないと結構剥がれちゃうので、ちょっと拭き取ってあげてから貼ると剥がれにくいです。ジンタンの5、もう1枚貼ってみます。今22レッツの、M00 にジンタン5の板なまりを2枚貼って、ジンタン3のガン玉を1つつけてる状態です。グレはね、なかなか当たってきてくれませんね。ぽつりぽつり。あ、来た来た。あ、あ、逃したか。今かかんなかった、当たったけど。合わせるのが早かったですね。もうちょっと深く入ってほしいんですよね、本当は。ここ。ジンタン3を、ジンタン2に変えます。もう一ランク上。これは結構変わるんじゃないかなと思います。早すぎるのかな？コマセと同調しないのかもしれない。早すぎて。これダメですね。
外してやり直しますと、また変わってくる可能性があるので、鉛もちょっと一回外します。さあ、まっさらな状態、ガン玉は何もつけずに、これでどうでしょう。あ、めっちゃ沖で馴染んだ。あー違う、浮いてきた。あー、どうだろう。あ、馴染んだ。やっと。あ、来た来た。超大きい。お、なんだろうこれ。いいんじゃないかな。あー、でもなんだ、浮いてきたぞ。あ、でもグレじゃない。やったー。お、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 ちょっとやば、やばやばやば。あ、よいしょ、転びました私。やったやったやった、サイズアップ。やったー。だいぶ沖でやっと仕掛けが馴染んで、それから来ましたね。いやー長かったー調整。いろいろ試行錯誤してやっと来ましたよ。やったー、嬉しい。後半戦はちょっとベーシスの竿に変えて、ベーシスの1553、これでやってみました。イサキも嬉しいんですけど、プラスアルファグレーをどうやってやったら釣れるかっていうことで、22列にジンタンとかガン玉板鉛を足したり引いたりしながら、ずっと試行錯誤して後半戦はやってみました。ちょっとずつ鉛を足してって朝から、そしたらグレがポツポツと釣れ始めてたので、まあ、イサキの棚よりちょっと深いところの方がいいのかなとか思いながら、どんどん足していったら今度何も当たらなくなったので、一旦最初に戻って全部外してノーガンで流していったら、綺麗に流れてたので行くところまでずっと流していって、そしたらね、かなり沖の方で仕掛けがようやく馴染んだんで、そのまま流していったらサイズアップしたグレがやっと釣れました。ということで今日は、どうしたらイサキからグレが釣れるのかっていうのをずっと試行錯誤をしながらやる釣りをやってみました。最後に両方が釣れてよかったです。はい、ということでまた見てね。バイバーイ。